皆さんおはようございます。ダーマ役部金田です。プロレス用語パート1いきます。アースクエイク、これ元力士こと天山、あの地震ですね。俳優技、アーノルド・シュワルツネッガーもプロレスのなんか感覚にありますね。はい、アームドラッグ、こういう技あり、アームブリーカー、あとはまあ愛妻か、あとはまあ愛してますって決まり、あの棚橋さん、棚橋宏さんの決まりです。はい、あとは、IWGP、 これチャンピオンのベルト。はい、プロレスにもアイドルおりますね。はい、あうんの呼吸という言葉もございます。あとはプロレスの威嚇は青山ありますね、長州は。はい、あとはあおりパワーポ、あおりパワハラポスターか、はい、スーパーサスダゴンマシンですね。プロレス女子といえば赤い咲き、なにわのロキ、あの赤い秀和が父ですね。はい、あとは赤いパンツの頑固者、あとはまあ赤ベルトですね。赤鬼も怖いですね。はい、赤コーナー、青コーナー、これ基本ありますね。赤覆面、赤レンガ倉庫、横浜にありますね。プロレスファンでもある、あの、秋元康さん、これもありますね。はい。秋元康さん、あの、AKB のあの、監督、あの、ですね。はい。アキレス腱固め、はい。アキレス腱固めもこの技です。悪の翔太郎くん、これ、フルタッチ一郎さんがつけたニックネームですね。ある方の、はい。あとは、朝青龍のお兄さんもプロレス出てたね。横綱朝青龍、そしておい、おじが、豊昇龍、あの、大関昇進を決めた豊昇龍です。はい。朝青龍の兄もいましたね、昔。はい。見たことあります。はい。あとは、アシュラ、足四の字固め、アスクヒム、あとはアステカイザー、これね、ありますね。汗飛ばしという技もあったし、汗ワイパー、これありますね。アクスボンバー、あ、ちょっと待ってください。もうこれ、ありません。アトミックドロップ。はい、以上です。バイバイ。